独のリズムを使って、まあ、練り歩きながら演奏したりするんですね。このセカンドラインっていうのは、2番目のラインっていう意味なんですけど、じゃあ、1番目のラインは誰たちかっていうとですね、実はこのニューオーリンズスタイルのブラスバンドはもともとはですね、お葬式に行く行列だったそうです。で、1番目のラインは、遺族たちですね。遺族たちが1番目のライン でバンドが、2番目のライン歩いていたそうです。で、お墓までこうご遺体を持っていく間はですね、悲しい曲を演奏するんですね。で、お墓に遺体を安置して埋めて、そして戻ってくる時には聖者の行進みたいなむちゃくちゃ楽しいナンバーを演奏する。でなぜかというと、辛い、奴隷の労働からようやく解放されて神様のもとに行けるからという理屈らしいんですけども、やはり遺族としてはやはり悲しいですよね。ですからファーストライン、一番前のラインの遺族たちはもうその悲しみに打ちひしがれて歩いてるんですけども、そんな遺族感情は全く無視してセカンドラインは大騒ぎするっていう、そういう伝統があるそうです。というわけで今日はセカンドラインスタイル、そして、この後ファンク、ね、ロックの、もっとこう黒人っぽいやつですね、ファンク、そういったものもお送りしますが、次にお送りしますのが、もう今日このステージで何度も演奏してもらってますけれども、ジャズ・イン・フチューのイメージソング、欅ストリート・ブルース、これを願望であるとどうなるか、お送りしたいと思います。